紹介させていただきます。航空学生は全国からパイロットを目指す若者を航空自衛隊の戦闘操縦者として育て上げる制度です。この制度は昭和30年に発足し、以来多くの先輩方が航空学生をご卒業されており、現在では航空自衛隊のパイロットのおよそ7割が航空学生出身者です。また紙飛行でおなじみのブルーインパルスの方々もその大部分が航空学生出身者で構成されています。ナイスショット。それでは航空教育集団司令官小野田治君将に対し栄養礼を行います。航空教育集団司令官ご登壇願います。栄養礼。ご登壇願います。それでは演技を開始します。ドリル隊は中央へと進み、解散と集合を繰り返します。ドリル隊の動きにご注目ください。ここで航空学生にとってのファンシードリルの目的を紹介します。ファンシードリルは自衛官の基本動作に応用動作を取り入れた集団演技です。これらの演技は動作の統一はもちろん、協調性や団結心といったパイロットに要求される精神要素の鍛錬を目的としたものです。部隊が複雑に交差し合う演技です。
それぞれの正確な更新によりこのような不思議な交差が可能となります。ドリル隊は一度2つのグループへと分かれ再び集合します。その後横一列の隊形へと移行します。一列になったドリル隊は重操作によって波を作り出します。ただいま演技で使用している64式小銃の重さは約 4.5kg あり、これは 1.5 リットルのペットボトル3本分に相当します。1列の隊形は前後に展開した後集合し輸送隊形へと移行します。パーカッションとドリル隊の息の合った演技をご覧ください。体系は形を変化させ円の体系へと移行します。これはそれぞれの単位の交差するタイミングがとても重要となります。移行しました。その後再び元の体系へと移行します。続いて36度の銃が放つリズムをお聴きください。
を送るという非常に難易度の高い兵器です。それでは第66期生の卒業式塾講を続けます。大きな音がいたしますのでご注意ください。いよいよ演技も終盤です。円の体型から6枚までの体型へと移行しました。アイランドかなんかやってるんだよ。6枚の羽が交差する際の成立された動作にご注目ください。ドリル隊は左右に大きく旋回します。その後中央へ集合し敵ごとの隊形へと移行します。ドリル隊は演技を終了し、Aローへの位置へと戻ってまいります。それでは航空教育集団司令官小野田治空将に対し栄誉礼を行います。航空教育集団司令官ご登壇願います。栄誉礼。
以上をもちまして第67期航空学生によるファンシードリルの展示を終了します。第66期航空学生並びにご家族の皆様、ご卒業おめでとうございます。ドリル隊退場。